非常に冷静にというところでした。まあ慌てたってしゃあないんだけどね。深谷も全部ざっと下げずに中断で。そうですね。どっちにしろ多分もう俺と深谷の多分もがき合いなんで、もう海老根さんが来たらもうただの事故と思って、もう深谷だけをとりあえず見て、でもあの位置でもう海老根さん叩いても多分の深谷出させる気ないやろうし、まあ引っ張れるとこまで引っ張ってと思って、まあある意味落ち着いてたら落ち着いてます。まあしっかりそれで押し切って1着も取れとるし。そうですね。三宅さんがでも後ろのことあんま見えてなかったんですよ今回は。まあ確かに稲賞がやって三宅さんがバックぐらいからですよね。なんかこう来てる雰囲気があったんで、あもう海老根さん来たかなとか思いながら、もう意外に踏めてたんで、はい。あとはもうどこまで自分が粘れるかっていうところがあったんで、まあ前回より全然いいです。久しぶりの確かに前転とかなんか結束がいい感じはあったし。そうですね。それ言われてましたね。ちょっと親父に誘導だいぶしてもらってたんで、それがしっかり身になってたんです。そうですね。まあもう弟子の試験も近いし、そうか一緒に変なとこ見せないで。とりあえず 1000m の上がりと俺が勝つように。そういうの本当大事なんですよね。やっぱ一緒に練習してるんで、同じような練習してるし、やっぱ自信つけさせるのは自分が成績残さないと、やっぱ練習の成果っていうか、これと正しいのか分からないと思うし、とりあえず自分がちょっと結果残したので、まあ、結構ここ最近不甲斐なかったんで、申し訳なかったんですけど、これで気合入ってくれるといいですけど。じゃあ、お弟子さんと走れる日を楽しみにしてます。いや、もう。とりあえず買ってくれとか、もうなんもないです。あとはもうしたことないで、勝ったら。